皆さんこんにちは。ただまより2020年税理士本試験財務諸表論に関するポイント速報を開始いたします。担当はレックの富田でございます。どうぞよろしくお願いいたします。はいはい、じゃあね、簿記論に引き続きまして財務諸表論もですね、今日は僕の方で担当させていただくというところになります。まあ本来であれば財務諸表論直前期の講座ね、ご担当の並木先生の方で、お話をしていただくというのがいいんでしょうが、まあ、ちょっと諸々の事情がございましてね、今日の超速報版とあとはね土曜日、実施をさせていただきます、私どもレックの方でね、実施をさせていただきます徹底検証会ですか、こちらの方も座標も合わせてね、私富田の方で担当させていただくという形になりましたんで、まあ、今日はね、ご議論聞いていただいた方はもう引き続きというところになって申し訳ないんですが、今日はもう本当にポイント速報です。ポイント速報ってのは何っていうと、今日もうこれアップするのはもう次の日になっちゃうかなとは思うんですけど、皆さん方本試験受けていただいた18日の火曜日、今18日火曜日です。もうすぐなんじゃかんじゃで10時近いのかないうところになるんですが、ここで、まあ、収録をしてね、とりあえず皆さん同様本試験問題を入手した僕らが回答作業を一通り進めた結果としての、まあ、感想なんかをねお話しさせていただくというところになります。でお時間としてはまあ20分弱ぐらい、というところで、本当に今日はもうね解いた後の感想です。もう皆さんお分かりの通り、簿記論もね結構この速報等のギリギリだったんですよ、正直。まあ試験終わってで試験会場に問題取りってるスタッフがそのまま持ってきてですよ、でそこから僕らも回答手続きを始めるっていうところになるんで、まあそうすると財務諸表論はもっとね当然、問題入手が僕ら遅くなります。夕方ぐらいです、夕方のもう5時過ぎぐらい、に結局ちょっと時間かかっちゃってね、夕方5時過ぎじゃない、夕方4時過ぎかぐらいになっちゃって、まあそこからね回答作業を始めたっていうところがあります。まあその回答作業とりあえず現状はね各講師が解き終わっただけです。これから全体としての回答のすり合わせであったりとか予想配点箇所っていうのを明日以降決めます。で明日以降決めて今度の土曜日その徹底検証会の時にはもう紙ベースでね予想の配点箇所であったり、まあ、当然模範回答ですね、さらには予想のボーダーラインなんかも皆さん方にお伝えができればなというふうに思ってますし、お伝えする前提でやります、ね、で今まで1回もできなかったことはないので、レックとしての見解は土曜日には出します。だから詳細版は詳細版でね合わせてご確認をいただければとは思うんですが、まあさすがにね一定の時間試験終わった後何のアクションもないとやっぱり皆さん方も少し不安に感じられるところもあると思うので、少しですねまあとりあえず今日僕らが問題解いた感想をまあ極めて短い時間でねお話をさせていただく。で現段階ではまだ模範解答なんか出てないです。僕らが本当に個々人で解き終わっただけ、ですし答えのすり合わせもまだやってないんですよ、ね、これからやんなきゃいけないんで、ね、ただまあやっぱり問題を見た状況っていうのかな、感想っていうのは、まあ、それぞれの講師で今すり合わせをやってきましたんで、まあ、それだけでも少しね皆さん方にお伝えができればなというふうに思っております。でまず今年の財表ですが、もうねこれ去年と一緒です。会計科目が全くそのまま同じ傾向なんだよね。去年の試験も簿記論が例年に比べてうんと簡単で財表がちょっと重いと、まあ、特に計算が重いというような傾向だったんですが、今年の財表簿記論も同じなんですよ。比較的簿記論は例年に比べると手が出やすい問題が多いね。で財表は重いで、僕は例年ですね、まあ、母材オーダーのクラスも担当させていただいてるんで、僕のクラスで、ご学習いただいてね財務諸表を今年受けていただいた方々もいらっしゃると思います。で僕は常に、まあ、一般的な財務諸表論ここ10年程度の流れを見た時に、常に財表の計算は 80% 以上の得点を目指しましょう、すなわち40点以上取ってくれということを目標に据えるんだということをお話しし、で皆さん方にはそれを目標にやってくださいとね、もうとにかく計算重視ですという前提でお話をさせていただいておりますが、今回もその傾向は変わりません。ただ
ただ大きく違うのは第3問計算で40点オーバーって多分結構きついです。結構きついんだけども相当な量があるし、まあそれなりに作業手続きも複雑です。複雑ではあるんですが、間違いなく今回の試験も僕思いますけど、勝負のかけどこはいいですか、いい、これは計算ですよ、理論じゃないですよ。で、例えば理論の部分第1問については利益概念でございましてね、まあこの利益概念自体は数年前に1回本試験には出題させて、されてるところだったりはするんだけども、まあその包括利益なんかの概念とクリーンサープラス関係に関する設問なんかあったじゃないですか。で、ああいったところを部分部分で拾っていくっていう感じで対応が取れれば、もうこれ第一問においては僕十分だと思います。で、あんまりね、尾ひれ、はひれをつくようなところまで、皆さん方に対応していただくことができますかって言ったら多分できません。これで、これはうちの学校だけじゃなくてね、他校さんでも利益概念ってちょっと予想低めなんですよ、全般的にね。だからある意味今年は、まあ、多くの予備校にとって、山が外されたいうようなところがあるんで、まあ、おそらく第一問利益概念についてはそういったクリーンサープラス関係みたいなもう典型的な事案、こういったところでしっかり点数を取って、あとはもうハマらないね、ドハマりせずになるべく早めに問題解答を切り上げちゃったのがいいですね。で、なんだか分かんないものを無理して何か書こうと思わない方が良かったですよ。っていうのも多分これね、まともに回答記述を求めるような問題については書けない人が多いと思います。だからそうすると、まあ変に深入りせずに第一問はとっとと切り上げてしまってね、で第二問で言えば、まあ問いの一番に載ってる概念フレームワークなんてのはいかにもというところですから、これはもうさすがにね、皆さん今回の理論問題に関しては攻めどこだと思いますよね。そう思わない、ね、まあ当然中にはね、一部難しい論点もあります。まあ例えば第2問問いの一番、その資産概念については、資産負債の定義か、概念フレームワーク、概フレの内容としてはね、括弧3番あたりは相当難しいです、回答要求。だこれはちょっとどうかなっていうところは正直あるね、ちょっとどうかなっていうところあるけども、まあ例えば括弧1番のね、ご記入等の話、まあ、こんなのはもう基本のキーですから、当然のことながらしっかり拾ってもらわなきゃいけないし、で資産熟債務の関連も、まあ、冒頭の部分で出てるようなね、そうだね、虫食い的な問題に関してはやはりしっかり点数を拾っていくっていう形で作業していただくというところになるんじゃないかな。で逆に言うとね、もう論述を求める問題っていうのは、まあ、資産熟債務自体そんなにね、やっぱり今回うちの学校もそうだし、よその学校さんも含めてさほど重要性高い論って挙げてないんですよ。だそうすると、まあ本当にベーシックな部分である程度記述を狙ってってもらって、そうだな、あんまり突っ込んだところについては、まあ、書こうと思ってもなかなか書けないところはあるような気がするんでね、まあ部分点狙い部分点狙いというところで作業してっていただくというところになっちゃうんじゃないかな。だから第2問に関しては、今言ったその外フレ、問いの1番外フレに関しての括弧1番、一番最初のね、ご記入との問題、もうこれはやっぱり対応できるだろうし、で資産熟債務の関連についても、括弧1番のご記入等についてはね、そうだな、3個ぐらいはなんじゃかんじゃで取れるかな、いうふうに思うんですよ。まあざっくりした計算内容を含んでる話で、私どもの公開模試でいうと類似の論点、まあ、題材としては退職給付を前提してましたけども、やってることは同じですからね。でそういう前提からすると、まあ、そういった問題等の見直しをしっかりこなしておいていただくことによって、ある程度対応が図れたんではないかと思うんですが、最初に僕言った通りね、今日の材料ってこれもうちゃんと問題見ればもう一目瞭然ですけど、第3もすごい重いんですよ。べらっぼうに量があるんでしょ、ね、でべらっぼうに量があるから、これねちょっとかなり時間取ってやんないと点数が意外と取れない。でまあざっくりした話だけど、理論をね第1問第2問合わせて20分20分ぐらい、もう概ね40分ぐらいで終えてもらうのが理想でしょうね。だそうなると第1問とか第2問の、まあ、対策上ね、主要な論点に挙げてない、まあ、これはうちだけじゃなくて他校さんも多くの場合挙げてないんで、そうなった時にやっぱりパッと回答が思い描けないものってあるじゃない、そこにはまんないってことですよ、ね、もうそれよりは
明らかに最初に問題チェックしていた段階でもう皆さん把握済みだとは思うけども、第3問が時間かかるのはもう明々白々でしょ。明々白々です。そうするともう第1問第2問ある程度早めに切り上げて、まあ分からないところはもうどんどん飛ばすぐらいでよかったと思いますよ。でその上でね、とにかく第3問にある程度時間かけてもらうということが必要だと思います。で今日の第3問は、まあ、先ほど申し上げた通りね、例年僕は40点を超えてくれっていうことを目標に据えてますが、おそらく40点厳しいです。でおそらく40点厳しいんですが、ただ例えばこれが30点大きく割ってもいいかっつったらそうではないですよ。そこはやっぱり財務省論の問題なんで、ちょっと30点を大きく割って例えば20点の前半で良しとするかって言ったらそれは違うと思う、全然。でそもそも、まあ、この製造業という領域自体は今回の本試験に向けての直前期の討論で、私どもレックの場合財表の討論としても複数回出題させていただいております。で中にはね、期末仕掛かり評価等の領域まで全部ひっくるめさせていただいた問題もやっている。それに比べると今回は期末仕掛かり原価、期末製品原価などが与えられているわけであって、まあ一部ね CR なんかに記載する労務費のデータの推定とか、そういった部分も含まれますが、そうね、基本的には言われたことを順次集計するっていう作業なので、まあうんと難しいかっつったらうんと難しいわけではないんですよ。ただ量が多いからめんどくさいんですね。でめんどくさいということは時間が絶対かかるんです。で時間が絶対かかるんだけども、今言った通り図抜けて難しい論点ばっかりではないんです。ということはある程度時間かければ点数が伸びるってことなんです。でそれが一番怖い。でもともと製造業の問題ってね、点数自体が少し下がる傾向が強い、財表って。これもうピンキリですから何とも言えないんですけど、一般論で言うと製造業会計が出ると財表の計算で少し平均は下がる傾向が強いんです。まあ起きらない方多いんで。でもともとそういう方多いんで多少点数下がる傾向は強くなります。でなおかつ今日このボリュームですから、で下手に理論なんかにこだわりすぎちゃって、先に理論からやってね、そっちにやたらめったら時間かかっちゃって、あ気がついたら1時間だなって話になっちゃうと、もともとこんだけ集計資料多いですからね、財表第3問ちょっと大きく失点することになりかねないですよ。そこの判断でしょうね、そこの判断。だから僕はね常日頃から財務諸表論の合格戦略ね、今現在の試験の動向を考えた場合、合格戦力で最も効率的なのは計算でどれだけ取って逃げるんだということはもうずっと言ってますんで、それをしっかりと念頭に入れていただいて回答手続きを取っていただいた方がどうかじゃないですか。で、ある程度時間をかけないと点数がそんなに伸びないいうところがあるのが財表の今回の計算なんでね。で貸借対照表なんか一つ取ってもね、例えば科目の空欄が今年は多いねでしょ、科目の空欄がうんと多いね。だこれ一つ取っても結構まあそうだな、慣れてないと意外とっていうところもあったりするね。だから計算自体でもともと時間かかるしね。でなおかつ科目金額相互書かなきゃいけないって話ですから、結構これね基礎力が差を生む問題かなっていう気はしますよ。まあ当然計算内容としては例年の財表の問題、まあ一昨年とかのね、一昨年、去年じゃなくて一昨年ですよ、一昨年とかその前の年の財表の問題なんかと比較するとやっぱりちょっと難しいですよね。で今までの一般的な財表の問題に比べれば計算の難易度は高まってる。でなおかつ量が多い。でただこれっていうのは、まあ、例えば僕が担当させていただいているクラスの方々前提になっちゃうけど、母材横断の方であればもう計算自体は簿記の想定で、皆さんに身につけていただいてるんで、まあ、そういう点からするとある程度ね、まあ、皆さん方母材横断の受験生さんは大きな強みが発揮できた問題なんじゃないかなとは思いますよ。ただそう言ったって、期末仕掛かりのデータであったりとか、まあ、そういった部分には複雑なものもありますし、そうね、それ以外にもまあちょろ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 いろんなところでね、はまりやすい論点も多かったりはしてるんで、この問題はね、僕今のざっくりした僕個人の感覚だけど、
かなり点数差開くんじゃないですかね。あの、まあ、40点を大きく超えるような人っていうのはもうごく少数しかいませんから、あ、間違いなくね。だそんなのはそんなにね、あの皆さん方の脅威となるような方々ではないんですけど、ある程度時間をしっかりととって、回答手続きを確実に進めることができたという人たちを前提にした場合は、そうだな、やっぱ35点超えてくんだろうな、7とか8とかいくんじゃないですかねえと僕は思います。まあこれもうちょっと問題の精査をね、これから僕やってみてっていう形だけど、でもやっぱ行く人はそんぐらい行くだろうな。で、何にしてもこれ今の時点の僕の感想でしかないんですけど、20点台前半とかはちょっとまずいような気がする、いくらなんだって。まあそれはね、もう皆さんもお分かりかなと思うんですが、ちょっとそこまでいっちゃうと厳しいかなっていう気がしますよ。ただやっぱりそれをね、その30点台後半の方々をまあ上位層と考えた時にそこに近づけなきゃいけないんでね、やっぱりもう繰り返しになっちゃうけど、今日の問題は変に理論に時間かけないってことじゃないですか。あのその見極めができたかどうかですよ。だからまあ本当の意味でね、本当の意味でですよ、僕は理論に勝負をかけるんだっていう人がいらっしゃって、理論を徹底的に対応してるっていう方であればね、別にそれでもいいんですよ、理論時間かけたって。だから今日の問題だってまあ内容的にはね、いわゆる山とは外れてるような論点だったりはしてるから、そうね、一般論で言うとなかなかポッと回答が思い浮かぶようなものばっかりじゃないでしょう。そうなっちゃった時に今年の試験に関して言うと、ちょっと計算の方で挽回できるだけの能力を身につけておかないと厳しいかなと思います。だから結局のところ何が言いたいかと、あの計算が苦手なので理論の方に重きを置きますっていう戦略を取っちゃった人はちょっと厳しいと思いますよ、今の時点僕の感覚だと。多分そういう方、特に製造業でもあるんで、計算が大きく失点してる可能性が高いですから、ちょっと多少1個や2個ね、理論ができたところで挽回には全くならないんでね、だやっぱちょっとそこの計算をとにかく徹底的に対応できるようにするっていう、この基本の筋は変わりませんでしたね、やっぱり。ただ計算自体が相当難易度が高くなっているのは間違いない、座標の問題としてはね。だからそこの部分についての時間配分等の見極め、これをしっかりとやれたかどうかっていうところに尽きるような気がします。で、今日の問題に関しましてはね、やっぱりそこなのかないうところになる。で、ただ逆に言うと第一問第二問は去年の試験に比べても、あの問題文自体が非常に読みやすい、分量が少ないんですよ。で、少ないから、まあ、パッと見てパッと考えられるって話だったりしね。で、パッと見てちょっと答え分かんないなというところであれば、まあある程度割り切りでね、切れるっていう判断もしやすかった問題だとは思うので、まあそういったところがね、一つ大きな特性というふうに言えるのかなというふうには思いましたね。まあこれがね、とりあえず今日の段階での僕の問題を見た所感でございます。で、ことだけど、まあレック全体としての模範解答、予想配点箇所、まあ、さらにはボーダーライン等の告知、これは今度の土曜日の徹底検証回答でできるように、ご準備をさせていただこうと思っております。また当日は各本校校舎の方でね、小学生試験の実施なんかも予定しています。そこら辺の細かいことはね、ホームページの方でご案内させていただいてますんで、まあ、ぜひチェックをしていただいてね、お時間とご都合のいい方は前向きにご参加をね、ご検討いただけるとよろしいんではないかというふうに思います。はい、というところでございまして、以上をもちまして本日の財務諸表論ポイント速報はおしまいとなります。皆さんお疲れ様でございました。